自分はやりがいとか生きがいなんてものとは無縁の人間。30、40歳までに適当に稼いで、あとは物価の安い国でフラフラと人生を謳歌する。高専を出て4年、寝ても覚めても金のことだけを考えている。呪いも他人も金さえあれば無縁でいられる。金、金、金、金。Thank you.